モンマテリアル、マテリアルの坂上です。マテリアルのあゆみです。カムイの日浦です。よろしくお願いします。はい、この番組は様々な才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェ、マテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。そして今日は10月29日、はい、もうすぐ11月っていうか、もう10ヶ月終わったで。ねえ、早いですね。10ヶ月終わっちゃったよ、令和4年。マジかよって感じですね。だから毎回こうやって言ってますもんね。いや、もうほんまにね、なんやろ、この時間の速さ何なんでしょうね。ほんとね、はい。いやいやいや。で、しかもですね、もうマテリアルもね、今僕自分でさ、ムービーズカフェ、マテリアル谷町のって言うてんけど、いや、マテリアル今、マイクロシアターって。マイクロシアター。ね、マイクロシアター、ムービーズカフェ、マテリアル。ね、これ僕はもうマイクロシアター、マテリアルにしてるよね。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 名前変わった？名前変わってないけど、言いやすいように。はい、いや、スタイルがマイクロシアターに変わってきたので。ね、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 もうだからいろんな映画がね、配給ついてる映画が、ね、まあ、ここで上映されるという、はい、もう僕らがこれを、この番組始めた頃にさ、うん、言うてたことがだんだんできるようになってきたっていう ね、 ね、はい、形になってきましたね、はい、もうまさにカモンマテリアルのさ、うん、花、夢が花咲いてきてるわけですよ、うん、はい、はい、というのがなんとなくちょっと嬉しい今日この頃なんですが、はい、はい、はい、で、そんな10月29日はどんな日なんでしょうか。宝くじ発売の日です。お、はい、ほうほうほう。1945年昭和20年の10月29日に日本で初めて臨時資金調整法に基づいて、戦火復興の資金調達のために第1回宝くじが販売された日となっております。これね、戦争でね、うん、焼け野原になっちゃったりとかいろいろやってるんで、うん、はい、ね、その戦火っていうことね。戦火、はい、ね、で、その余剰通貨の収入を狙ったもので、うん、1枚10円で売り出されました。ね、今まで何本ぐらいの感覚なんですか ね、 ね、100円とか200円とかそんなのかな、うん、もっと、もうちょっと高価、もうちょっと高価かな、うん、10円です。500円ぐらいかな、かな、うん、どれぐらいなの ね、 ね、そのね、賞金の振り分けが、うん、1等が10万円、10万円、10万円ってごっついんじゃないね。 10円で買ったものが10万円やから ね、 ね、もう1万倍になってますからね。ですよね。で、2等が1万円、うん、3等が1000円、うん、4等が50円、はい、5等が20円、うん、で、副賞として4等まではキャラコというインド製の平織りの布が付いていたそうです、うん、布、はい、綿の布ですね、はいはいはい、で、また外れ4枚で、うん、タバコ10本がもらえたという、はい、資金不足のためにこれらの商品はすごくもてはやされたみたいです、はい、たまあれやろね、当たれへんかったうわーって落ちたやつ拾うやつがおんねん、絶対やるかもね、タバコ欲しいかな、そう3枚とあと1枚もう外れて、外れてんってマジンクレインゲーみたいな絶対おる、絶対おる、おるおる、第1回のね、宝くじが、うん、された日となります、はいはい、そしてもう一つ、はいはい、ホームビデオ記念日です、はい、1969年、うん、昭和44年の10月29日に、うん、ソニー松下、うん、日本ビクターが世界初の家庭用 VTR の、うん、企画、有、うん、企画を発表した日となっております、はいはいはい、それまでの VTR はテープを巻いたディール、うん、これね、これ大きいやつね、はい、単体が、存在するオープンリール方式がほとんどでしたが、有規格は民生用としての使いやすさを考慮し、19ミリテープを使った、うんうん、カセット方式が採用されたものとなっています、はい、それはね、非常にね、この形がでかかったみたいで非常に巨大であったことからドカベンカセットという通称の名前があったそうです。はい、はい、はい、ですね、まあ、だから、このね、ビデオの戦いっていうのがあるんですよ。ビデオの戦い、うん、ビデオ戦争っていうのがね、うんうん、日本の家電メーカーの間ですごかったわけです。あ、でしかもね、これがね、すごいのがね、よく考えてね、実はビデオ企画は、うん、ずっと日本が覇権握ってた、だって世界中、海外も、うん、海外も含めた放送企画として、うん、ほとんどの放送局で使われたベータカム、うん、
とベータカムはソニーですよ。で、要はね、U 規格の後に、うん、要は放送用のやつっていうのがいろいろ出てくる中で、ソニーが派遣取ったんですよ。うんうん、で、今度その家庭用の方になった時に、うん、ソニーがね、家庭用のベータカムも出したの。うんうん、まあハンディカムやらないやらでこういろいろ出してくる、あのベーカムの家庭用企画を出してきたのね、うん、でそうなるとまたソニーが独り勝ちになるやんか、はい、でそこで出てきたのが、松下と日本ビクター、うん、で日本ビクターがの開発者が開発した VHS 企画っていうのを松下が採用して、東芝、松下東芝と日本ビクターかな、うんうん、が、採用して、で結局世界のそのホームビデオの企画っていうのは最終的に VHS になった、うん、岩又昇るは見てほしいですね。ああ、あれね、うん、VHS ができて、うん、そうそうみたいなね、あのビデオ戦争のね、うん、はい、内幕を描いた、感動しますね、はいはい、まあ、ぜひまたそういう機会があったら見ていただきたいなと思います。はい、はい、以上です。はい、はい、ということでオープニングだいぶ長なったと今日はですね、はい、映画遠い雷鳴という映画の大橋貴之監督にインタビューをしてきました、うん、はい、ので、ご覧になっていただきたいと思います。もうこの辺ちょっと端折って、まずはビデオを見ていただいて、はいはい、でその上で、お話したいと思います。このプレゼンありがとうございました。スタート。久しぶりだね。大きくなったね。あやねちゃんとかのんちゃんが揃うと、あの家で騒動思い出すね。あれ何の時だっけ。ノストラダムス。何なんですかノストラダムスって。20年遅れでやってきたね。笑えない。いただきます。いただきます。シェルター入る人。私はこっちの設計しか絡んでないから詳しいことは分かんないけど。奥さんどんな人。どんな。可愛い系、美人系。もう会うのやめな。あの人たちはあの子が大人になる姿を見れずに死んでいくんだよ。家族ごっこしてる私たちだって普通に。今の時代、家族のためって信じて死んでいけるのって幸せだと思いませんか。ちゃんと家族で最後を迎える方が幸せなんだと思います。この世界がどうなろうとこの家は大丈夫。今日はですね、映画遠い雷鳴という作品の監督であられます大橋監督にインタビューさせていただきます。よろしくお願いします。お願いします。はい、もうバックがもういきなり遠い雷鳴のビジュアルですね。はい、はい、そうですね、はい、でまずですね、監督からどんな作品かを簡単におっしゃっていただいてよろしいでしょうか。お願いします。はい、改めまして遠い雷鳴監督しました大橋です。今日はよろしくお願いします。します。遠い雷鳴という作品なんですけど、隕石が落ちてきて世界が終わるまであと数ヶ月という世界を舞台にですね、それまでこうバラバラに暮らしていた3姉妹が、お父さんが亡くなってちょっと弔うために、うん、故郷に集合するわけですけど、その日からなぜか3人一緒に暮らし始めて、で長らくこうバラバラに暮らしていた3人が少しずつ家族になっていく。設定はすごく SF 的な舞台なんですけど、描いてることはあくまでこう家族のドラマみたいな、ちょっと変わったバランスの映画になっています。はい、という感じですかね。そうですね、はい、まあ、今回
僕 の, あの推しの一人であるあの高橋明ちゃんが、はい、あの出てらっしゃって、はい、まあ、まあ一応、主演の一人として参加されてまして、はい、あの実はあのベイビーワールキュレの時にうちの番組でも、はい、あのインタビューさせてもらって、うん、まあ、ちょっとあの、お話はさせていただいているので、まあ、出てらっしゃってね、また全然違う役柄なので、はい、そうです ね, ね、だからベイビーワールキュレって割とあのなんて言うんでしょうか、あの今風な高校生の役なんだけど、あのすんごい作られたキャラクターなんで、はい、今回の役どころとはもう全く違うし、はいはい、で割と高橋あかりちゃんの、まあ、なんでなんでしょう、内面をこう出していかないと成立しない芝居が多かったので、はい、ある意味彼女も大変だったんじゃないかなとか思いながら見てはいたんですけど、その辺監督から見て どんな感じですか、はい、高橋あかり。そうですね、はい、撮影自体が僕もそのベイビーワールキューレだったりあの舞台いろいろ出てらっしゃいますけど、はい、そういう作品に触れる前に撮影をしたので、はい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 、あの撮影後にああいう彼女のキャラクターを知ったというか、なるほどなるほど、だから皆さんとは逆のギャップを感じて、あ、なるほど、面白かったですね。あ、撮影自体はあれ何年なんですか。2020年の3月の頭にクランクインしてという感じでしたね。で夏に撮って、はい、で結局2020年の12月の頭に最後のシーンを撮ったっていうぐらい、本当1年がかりで撮影してました。でも当初はその夏のロケで終わる予定だったんですけど、あ、そうなんですね、はい、3月に岡山で1週間ロケをして、はいはい、で関東に1回帰ってきたんですよ、はいはいはい、そのタイミングであの緊急事態宣言に入ってしまって、あ、なるほどなるほどですね。ので、はい、もう冬に撮る予定だったシーンが丸々こうその年の年末に持ち越されてしまったっていう1年がかりの撮影に、はい、そういうことですね、はいはいはい。作品の中で流れる時間とこのリアルに流れている1年間っていう時間が、うんうん、なんかこう3人の関係性を作るのにすごくいい時間だったなっていうふうに、演出的にもすごく良かった気がします。なるほど、あの順取り的な感じではいけたんですか。それぞれのパートごとに順取りみたいな感じではあったんですよ。あの岡山のロケ、はい、順番に撮る、うん、で夏のシーン、うん、ロケ順番に撮る、うん、で、うん、最後家の中のシーンを順番に撮るみたいな感じで、なるほど、うん、なんとなく流れに沿って撮ることはできたかなって思いました。はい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 、あのラストシーンは、はい、12月のに撮られたシーンになるんですか。じゃあ、ラストシーンは3月に1週間岡山でロケした時の最後の2日間に。あ、そうなんだ。そうですね、あの1日1回トライみたいな感じで、もうほんとね12分長回しってっていう、ね、はい、もうあのそうです、ね、役者にしたら地獄でしかないというかまだカットかかんねえぞおいみたいな話かなと思ったりはするんですけど、はい、そうですね、台本上でも本当に頭と終わりのセリフしか指定がなくて、うん、はい、はいはい、そうですよね、絶対そうですよね、はい、そうなんです、うん、だから実際にあのまで彼女たちは考えていてっていう形。そうですね、まあ、これ、はい、あのすいません、見てらっしゃる方まだ見てないので当然ね何の話をしてるのか全くわからないと思うんですけど、あの本当クライマックスの一番最後のところですごいなこの長回しっていう長回しが来ますので、それ期待しながら待っておいていただきたいところなんですけど、ね、はい、あの、じゃあ見どころとしては監督の、はい、いらっしゃる見どころとしてはここ見てほしいっていうところはどこになりますか。そうですね、まあ、やっぱ最後は見てほしい、最後ですね、最後ですよね、ぜひスクリーンで見てほしいなとは思いますね。そうですね、あの今回特にね、はい、まあ、カメラ長谷川さんで、はい、僕もあの荒野の果ての時にインタビューさせていただいたんですけど、まあ、荒野の果てよりは多分あの相当、丁寧に撮ってらっしゃるなと思ったんですけど、はい、あかん、そんなん言うたら長谷川さんまだ撮るかな俺いや だって荒野の果ての時ものすごいチャレンジしながら撮ってらっしゃったんで、いろんなチャレンジを、はい、あの細かいチャレンジいっぱいされてて、今回は僕は割と腰据えてしっかり撮ってらっしゃるというか、
そんな風に、はい、まあ時間も多分荒野の果ての時よりたっぷり時間を取ってましたと思うので、はい、だいぶたっぷり取れた気がします ね、 そうですね。だからそういう意味ではあのすごいその時よりはあの全然また違う取り方をされてるとは思うんですけど、あのやっぱり長谷川さんの絵って綺麗なんですよね、まあ、構図がしっかりしてらっしゃるからなのか、すごい綺麗だし、はい、あのそれはもう僕荒野の果ての時にもお伝えしてるんですけど、すごくいい色を出してこられる絵なので、僕は長谷川さんの絵大好きなんですけど、で今回もう本当に長谷川カラーやなって僕は逆に思いましたけどねそうですね、自然光をいい感じに使って、ね、はい、そこは綺麗にされてるなっていうのはすごく思ったんですけど、じゃあですね、監督から、はい、見てらっしゃる皆さんに、一言おっしゃっていただいてよろしいでしょうか。お願いします。はい、そうですね、まあ、これまでこう数多くなんていうんですかね、世界が終わる系の映画って撮られてきたと思うんですけど、なんか今回の作品はそういう今まで見てきた映画とは多分違う感じのバランスの作品になってくれてるかなと思うんですよね。その辺はなんかこうメインで演じてくれた3人、高石あかりさん、吹越智美さん、田中美春さんのなんていうんですかね、彼女たちが持ってるものがこうもともとあった台本にこううまいこと融合して、なんかこうだんだんとこう SF のドラマからドキュメンタリーのような肌触りに変化していくっていう部分が、まあ、特にラストシーンでそれが出ると思うんですけど、その辺のなんていうかこう、まあ、3人の面白さというか個性をじっくりとこう大きなスクリーンで味わってほしい映画になっているので、ぜひこう劇場に足を運んで見ていただけたら嬉しいです。はい、そうなんですよ、この作品ね、あの、まあ、多分それ長谷川さんの狙いもあると思うんですけど、あの大きいスクリーンで見た方がいい映画なんですよね。そうですね、そこ割とロングというか、はい、ワイドというかそのカットが多いので、はい、あのどっちかっていうとこう表情に寄りすぎるとかっていうことが少ないというか、どん芝居を見せてくれる、はい、あの画角が多いので、僕はこの作品は絶対大きなスクリーンで見た方がいいなと、パソコンの画面で見ながら思いました。そうですよねこれでっかいスクリーンで見たいなっていうふうに、はい、思いましたね、はい、逆にそうでないとこうちょっとそのね、あの環境によってやっぱり違うじゃないですか。すごい音も綺麗なので、多分これは映画館のそのスクリーンと音響でしっかり見ていただいた方がいい作品じゃないかなというふうに、私は思いましたので、はい、はい、という感じですね。はい、ぜひお願いします、はい、もう何よりも僕はあの、中之島映画祭の時に作歌になるを見させていただいてから、はい、久しぶりに大橋監督の映画を見させていただいて、はい、あの今回も大橋節やなとは思いながら見てはいたんですけど、はい、ありがとうございます。あの大橋節好きな方はぜひ映画館に行ってほしい作品ですね、はい、ぜひ、はい、はい、ということで、今日は映画遠い雷鳴の大橋監督にインタビューさせていただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、はい、ありがとうございました。という感じでございますね。で、はい、これたまたま2人も見てるよね、中身。はい、ね、はい、あのインタビューをさせてもらったら、ね、そうね、それで見ないといけないので、はい、はい、そうなんですよね、うん、はい、まあ、あの、あのインタビューで大橋監督が言ってたやつとか聞かれてどうですか。言うたら、あの実際にありえない世界観の中を描いてはるので、うん、そうですね、うん、そこでのこう、まあ、あの僕らも聞いたんですけど、その役者さんたち の、 その魅力をどう出していった、うんうんうん、監督なりにどう出していったのかっていうのが、まあ、聞いた時に、まあ、そのままを出してもらったっていうところで、台本も出来上がってなくて、そこからクランクインして、でそこからこう作り上がっていったのでっていうのを、3回ぐらい書き直したっつって、うんうん、だからそういうふうにその役者さんありきっていうか、役者さんの持ってくるもので作り上げられた作品っていうのがやっぱり実際にないあの世界観なので出来上がってきているのかなっていうのは、やっぱりインタビューしてみて思ったことっていうか、今も聞いてみて思ったことっていうか、見て改めて、ああそういうふうな感じ作られたのかっていうのはやっぱ思いましたね。
設定としてのその地球がそのね、うん、あのなくなっちゃうというか、はい、なんか彗星がなんかぶつかるんかなんか知らんけど、はい、で現実ではないわけですよね、はい、でそれをこう演じていくその演者さんってやっぱりいろいろあるじゃないですか、はい、その準備ってどうしたらええんかなみたいな話とかも含めてね、はい、うん、だそこはすごい多分苦労したんやろなとは僕も見ながら思ってたんですけど、うん、だんだんとね作り上がっていくキャラクターがっていうのはね、やっぱり僕らは完成したものを見てるので、はい、あれですけど、あ、やっぱそういうふうにしっかりとこう皆さんが演じられてるのは、うん、そこを作り上げてきたものがこうね、うん、見れてるからっていうのがっていうのがあるからかなっていうのを思いましたね。そうですよね。あの3人の微妙な関係性がそういうふうに見えてきますもんね。どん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 深くなっていってるなとか、近づいてきてるんやなっていうのが、うん、普段のね、その彗星が当たるとか、あ、滅亡するとかなかったら、うんうん、言うたらそのなんかちょっとギクシャクした3人兄弟のお話じゃないですか、うんうんうん、それやったらなんとなくね、その分かるじゃないですか、うん、あ、こういう心情なんやろうなって、うん、そこにプラスアルファ入ってくるから、滅亡っていうのが入ってくるどういう風にこう作ったらいいかなって SF みたいな、やっぱ難しいところですよね。難しいのは難しいですよね、いろんな意味でね、うん、まあ、僕は思ったのはその前の大橋監督の桜になる、はい、を僕も見ていて、はい、で今回も あの前回の時も結局ありえない設定の作品なんで、ありえない設定好きなんやなと思いながら、ただ今回はあの明らか飛躍的に映像的なものとか、うん、あの音質的なものとかもものすごい良くなってて、うん、あの レベルは相当変わってるよねって、うん、まあ、スタッフが全然違うんだろうなと思うんですけど、うん、はい、だからあのインタビューの中でも言ってましたけど、あの、荒野の果ての監督 あの長谷川さんがね、カメラ担当されてるんですけど、もうめちゃめちゃ綺麗な絵を撮らはるんですけど、でもね仕掛けがあるんですよ、ちゃんとあの12分長回しも、うん、あの画角であの色でなぜ撮ってるのかっていうところが、うん、実は長谷川さんの仕掛けがあって、うん、あれちっちゃい画面で見てたらただの黒い点々が3人まばらにおるだけにしか見えないんですよ。でもやっぱ大画面で見たら存在感全然違うんで、うん、 ね、そこをやっぱり狙ってる画角の作り方とかっていうのは、まあ、あれはもう絶対長谷川さんの仕掛けなんで、うん、まあ、そういう部分はちょっとまた面白い、あの組み合わせになってる。だからやっぱりあの監督一人で作ってんじゃないから、うん、まあ、そういう部分ですよね、その役者さんもいてカメラマンもいて、はいはい、みんなで作り上げてる作品っていうことなんで、うん、まあその良さまた見ていただいたらいいんじゃないかなと思うんですが、はい、一応これね、プレゼンですからね。あのプレゼンなんで、はい、はい、このプレゼンありかなしか判定。まあまあまあ、あのこれね、あのインタビュー全員やってるからね、これ丸じゃなかったら収まらないところです、はいはい、丸で収めましたという感じでございます、はい、まあ、あのこれがですねちょうど今日からですね、10月の29日から11月の11日までですよね、はいはい、シネヌーボー X、はい、あの九条、はい、西区の九条ですよ、西九条じゃなくて西区の九条の方の、はい、シネヌーボー X の方で、上映しておりますので、はい、ぜひぜひあの大阪の近辺の方はね、見に行っていただければということですね。最初は監督がね舞台挨拶で、はいはいはい、るので3日まで出張るらしいですね、はい、うんうんうん、舞台挨拶は2日間ぐらい、はいはいはい、はい、じゃあぜひあの監督ね、うん、舞台挨拶の今日と明日かなですね、はい、ありますのでぜひ行っていただければと思います、はい、はい、ということで、今日は遠い雷鳴の、大橋監督のインタビューでした、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、ということで、あゆみ、はい、はい、本日ですね、はい、チョイスな日ございます、はい、どっぷりオンスキンパワーの祭りをしておりますので、祭ってます、祭っております、どっぷりしておりますのでぜひぜひ皆さん、はい、遊びに来てください、よろしくお願いします。そして11月の3日からですね、はい、私たちは人間
ダの上映がございます。いやいやいや、ついに来ましたね。はい、やっと始まりました。はい、はい、マイクロシアター始まります。マイクロシアター11月からオープンでございますので、はい、ぜひぜひ皆さんお越しください。詳しい、ね、時間帯に関してはホームページの方をご覧いただいた方が早いので、はい、こちらの方をご覧ください。はい、監督の、舞台挨拶もございます。うん、はい、3と4の、時間帯でやっておりますので、6時の回。はい、6時の回。6時の回。はい、上映後と、はい、4日の金曜日は13時の上映後になりますので、ぜひぜひ皆さんお越しください。2時間の作品。そうですね、2時間の作品。はいはい、そしてカバ11月14日日曜日、はい、ついに来ましたよ、カバですよ、はい、1年間やります。1年間、はい、はい、毎月第2、はい、月曜日、月曜日にやっておりますので、ぜひぜひ皆さんお越しください。はい、お時間が19時スタートになりますので、うん、30分前の、オープンになります。ぜひお越しくださいませ。はい、はい、そして、そして11月18日金曜日は金曜シアターでございます。はい、今回は、劇団銀河のブルーグレーの月をやります。うん、はい、はい、上映いたします。舞台演劇を、楽しみましょう。一緒に私も出演しております。はい、坂部さんは、はい、舞台映像ですね、はい、脚本を担当しておりますので、ぜひぜひ皆さんお越しください。19、20もチョイスの日あります。はい、はい、アナと雪の女王と霧島部活やめるってよ、こちら2本を楽しみたいと思います。うん、はい、後でね、ぶっちょいで詳しくご紹介させていただきます。はい、はい、では以上です。マイクロシアターの金額設定を1500円にさせてもらってます。あ、はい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 、普通の人の映画ってたり、映画の上映はちょっとあのミニシアターでちょっとお安く、はいはい、その1500円で設定してます。はい、はい、若干見やすい、うん、プライベートな空間で楽しんでいただければと思います。はい、はい、お願いします。はい、以上です。はい、ということで、じゃあもう早速いきましょう。はい、今日のグッチャイ。はい、今日は、はい、今日はです、はい、来ました、霧島部活やめるっけよ。おはようございますね。はい、これね、吉田大八監督ですよ。ですね。で、日本アカデミー撮りましたね。おお、これで2012年、はい、2012年8月公開、はい、10年前。そう、10年前。すごいですね。で、これがね、すごいのがね、ここにあの出てきた人たちがみんなこの後、うん、あのメイン級になっていってる。そうですよね。本当にすごいんですよ。だから、まあ、あのメインでこうやってあのね、出てきてる、この顔出てきてるのはあの神木隆之介君やったりとかするんだけど、やっぱこの中に出てきてるね、山下美月とか、うん、あの松岡茉優とかですね、あのいろんな前野さんそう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 とかね、あの、まあ、あの東出君とかもそうなんですよ。はい、だからいろんな人たちがあのやっぱりここに登場してる人たちが、うん、みんなこの後すごいですね。すごい主役級になってて、売れていってるんですよ。うん、はい、まあ、あとね、このね、僕あの実はあのこの霧島部活やめるってよう、うん、勝手に僕霧島方式って言うので、うん、この霧島方式で作ったのが太陽の塔っていうやったりするんですよね。放送の時はね、そうそうそう、そうしよう、そうそうそう言ってた。うん、あの要は霧島部活やめるってよって言うてんのに霧島が出てこないわけですね。そう、この映画の中に、はいはい、で、あの太陽のドロップキックは、うん、あのあんだけみんなおっちゃんおっちゃん言うてんの、うん、おっちゃんが最後まで顔出さない車までは出てくるんだけど、はい、車とワンちゃんまで出てくるのに、はい、本人一切出てこない、ギリ出てこない、ギリ出てこない、そうシルエットがギリ出てるかな、シルエットギリ出てるんだけど、でも分からない、分からない、というのを僕はちょっとやりたくて、あのやったやつ、まあ中身もめっちゃ面白いし、うん、あのね、これラストが感動的なんですよ。うん、まあ、間もいろいろ面白いんですよ。うん、あのいろんな仕掛けがしてあって、この仕掛けすげえなと思いながら、はい、見てたんですけど、うん、あのラストのね、神木隆之介がこうあの回してる中に映ってるやつらがなぜかゾンビになってるとかね、うん、そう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 、あるのよ。
ゾンビになってるのはもちろんゾンビじゃないのよ、うんうん、あのゾンビ映画を彼は撮りたいと思ってるから中覗いてるやつがあのゾンビに見えてるだけなんですけど、はい、そうなんです。それがあのスローモーションで流れていくときにあのバックで BGM がものすごいあの BGM がかかってるんだけど、このマッチングがすごく面白い。すごい、はい、見応え十分ですね。見応え十分ですね。でしかもこの学校の中しか出てこない、うん、完全に学校の中しか出てこない、うん、部屋とか一切出てこないはずです。確かに、うん、短い時間の中のお話ってこと？短い時間、そうそうそう、短い時間。金曜日の放課後ってことですね。そう、放課後だけの話。そう。で、だからあのバレー部にいる桐島くんが、うん、あのなんで桐島来ねえんだよみたいなところから、うん、あのすごいあの頭も良くて、うん、でその部活でも、もうトップにいるような桐島くん、まあ要はスクールカーストの頂点にいるんですよ。ところがなんかあいつ部活辞めるんだってみたいな話がバーって噂が駆け巡って、えなんでなんでみたいなと思うから、その桐島くんと関わってるやつらがこういろいろ桐島くんについて語ったり自分について語ったりみたいなのがこうあって、最後まで桐島くんはやっぱり出てこない。めっちゃ桐島くん気になる。そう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 、あのえ桐島どこにいるってって言ってうわーって走っていったりとかもすんの、あ帰ったよみたいな話になったけど最後まで出てこないですね、はい、いやアイディアですね。いやもうねやっぱ見せ方すごかったですね。出てくるんちゃうんと思いながら見ます。出へん言ってたけど出るんちゃうんと思いながらやっぱ出へんねやって、うん、いやでも本当ね、まあまあ僕らほら作る側の人間なんで、あのもうどういう作り方してんねやろうっていうのを見るとやっぱどうしても見てしまうじゃないですか。でだからそういう見方で見ても面白いですけど、まあ普通に見ても普通に面白い作品にはなってます。楽しみですね。はい、はい、一緒に話してみましょう。はい、ぜひ、ね、機会がね、出ますから、はい、はいはいはい、ということで、今日のグッチョーはい、でした。はい、はい、ということでエンディングでございます。はい、ね、もうね、過ぎてます。はい、でしょうね。もうかなり過ぎてます。はい、はい、だいぶいろんな話をやっちゃったので、だいぶ過ぎてるんですけど。はい、まあまあ、あの、要はですね、もう今日で10ヶ月目が終わるんですが、でも本当にやっとですよね、2年ぐらいかかって、あの、まあ、このお店自体もオープンして3年4年目3年目4年まるまる4年でしょでしょでしょ。だからようやく、はい、うん、なんだろうな、あの思ってたことがそうです、ね、ちょっとできる状況が生まれてきたと、上映ができるなってきた。ね、そうですよね。まあ、だからコロナで全然イベントも何もできへんかったのが、まあ、ちょっといろんなところからね、声がかかるようになってきたんで、はい、これがまたどんどんね、いろんな形で広がっていくと、面白いなと思うんで、はい、皆さんまた期待していただければと思います。はい、と、はい、ということで、今日はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、さよなら。